こんばんは。こんばんは。はじめまして。私は49です。今私はフリーランスとして活動をしていますが、今の私が会うのは家庭中学2年生と入り、ろう学校から普通の学校に転校したことが一番大きなきっかけになっています。このセミナーでは私のように聴覚障害者の人がこれまでどうやって成長していたかっていう今社会人のゲストとその時は継承者の教育に関わってきた専門家のゲストも呼ぶ予定です。このセミナーで私と一緒に皆さんと夢を持って生きるためにどうしたらいいのか一緒に考えてみましょう。またこのセミナーには中学生高校生の子どもだけじゃなく、その両親、お父ちゃんとお母ちゃんも参加することができます。お父ちゃんお母ちゃんにもおそらく子どもとのコミュニケーションが一番大きな悩みになっていると思います。どうやって子どもをサポートしていけるのか、子どもを夢を持って生きるためにどんな育て方が一番いいのか、その声を親の同士でシェアするワークショップも行う予定です。そのセミナーは聴覚障害児のための親子セミナーですね。そのセミナーの日程は8月20日の木曜日、時間は10時から16時までです。場所は京都の烏丸大池駅から歩いて3分先の会場でやる予定です。興味ある方は下に詳しくは URL に載せてありますのでクリックしてみてください。また質問がある問い合わせある人もお気軽に遠慮なく聞いてください。はい、私はセミナーで皆さんとお会いすることを楽しみにしています。